サルゲッチュミリオンモンキーズ続きやっていきましょう。今回スタジアムからですね、前回のヨットハーバーコンビナートを得てのスタジアムでございます。それでは行きましょう。あ、スタジアムって東京後楽園球場みたいな東京のスタジアムだもん。スタジアムじゃなかったよね、今屋根がないもん。な、見た目は東京ドームみたいな感じか、屋根のない。ってことは後楽園球場じゃないのかな。はい、猿兵を100匹ゲッチュせよ。あ、でもこれやったことある気がするな。100匹シンプルやな。スタンバイします。まあじゃあこれでいっか。はい、ミッションスタート。100匹ゲッチュせよってことは100匹以上出てくるってことだよね。ちょっとこれ時間かかるかもな。まあまずは、がっちりとダメージを与えていって、はいはい、あ、でとにかく逃げられちゃうんで、すぐにゲットしよう。あ、逃げられたな早速。まあ、ただここは、はい、しっかり逃げっちゅをかましていく。はい、さらにダメージを与えて3ゲッチュ。はい、よ。そして、あ、ロケランがおる。いて、ちょっと待って、痛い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 、ロケランがおるから、まあ、ここは全力ダッシュでボコボコにして、はい、 OK、 ゲッチュする。痛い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 、なんじゃこれは。火炎ダメージを与えていって、ゲッチュからの6ゲッチュ、いいよ。まあ、とにかくゲッチュしていきましょう、そんだけだと思うので。はい、8、100匹ゲッチュすれば OK、 逃げる、 OK、 ナイス。さあ最初の10ゲッチュを達成と。 OK、 11、12、ゲッチュポイントがもうこれ圧倒的に溜まってくね。いってー、ちょっと待って、逃げられちゃう。OK、 よし、 OK、 14ゲッチまでいったよ。はい、捕まえる、 OK、 そして OK、 よし、捕まえた。はい、17、18、本当にこれ100までやんの結構時間かかるんじゃないこれ。20、 OK、 この回転切りが結構範囲広いから、回転切りをこれ有効に使っていきたいね。 OK、 捕まえる、よし、よし、回転攻撃、さらに2匹を捕まえていく、よし、 OK、 25、もう1/4、意外に早いか。よし、捕まえる。さあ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 、第2フェーズぐらいかな。まあここはまず、あ、防御力弱いな。2発ぐらい当たっただけで、これもう OK で、これはオッケー、ここでディメンジョンブレイクをかましていくと。オッケーよ。ああ、逃げちゃう逃げちゃう逃げちゃう。よし、30ゲッチュ。いやー、逃げるなー。31、あれ、はい、よしよしよし、32、いて、ただ今鋼状態なので、これダメージ受けないとかあるかな。なんだかんだでも HP 削られてるんだよね。 OK、 35、そして捕まえたい、36、よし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 、うわー、
やばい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 。37。オッケー、しっかり回復も入れて、まあ、ここをね、ダッシュで。よし。で、ちょ待って。逃げんな。逃げんな。オッケー。39。これで40かな ?39 か。はい、40。そして、41。はい、42、43。連続ゲッチュをかましていくと。で、さらにこれね、必殺技が使えるんで、もうここで。サンダークロック。はい。一撃。さらにここで、ソニックレボリューションと。オッケーオッケー。あー、逃げられた。痛い痛い痛い。あー、一斉に逃げられたわ。まあ、じゃあこいつらを捕まえるか。待って。逃げんな。44。いやー、やばい。逃げられまくってる。いで。よし、45。はいはいはい。46、47と。いいよ。48。さあ、折り返しの50ゲッチュまであと少し。あ、間違えた。OK。49。まあ、回復も出るので、もうゴリ押しでいっていいんじゃないかな。いて。ここで、ローラースケートの攻撃を仕掛けていって、OK、51。はい、52。痛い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 。あー、この攻撃を食らっちゃうな。ただとにかく捕まえることに集中。いてー。オッケー。はい、54。いい感じよ。55。一体ずつね。きっちり。きっちり捕まえる。オッケー。さあ、56ゲッチまで来て、またね、謎の、あ、こいつか。まあ、一旦逃げて、これ、しっかりダメージを、弱えっていうか、全然距離出ないね。はい。こいつターゲットにすんのは良くないか。逃げられる、危ない危ない危ない。ナイス。OK?チリと1匹ずつ捕まえると。そして OK、 捕まえる。うわー、捕まえたかった。よし、59。さあ、ここローラースケートで一気に。こいつ HP 多いな。ここは一旦このでかいメカを殴っていきまして、捕まえる。さあ、60ゲッチまで来た。ここで、よいしょ。OK。はい、61ゲッチュ。さらに、ここでもう1ゲッチュをしていくと。OK、OK、OK。はい、62、64、あれ ?63 ゲッチュがなかった気がするけど。気のせいかな。65、66。いいよ。逃げられる。オッケー。はい、68。はい。さらに、お、調子が出てきた。70ゲッチまで来た。あと30。はい、71。ここでローラースケートからの攻撃を仕掛けていって、くるくる。OK、 回転切りをかまして、72。さらに君も捕まえる。 73OK。 一気に3匹倒したけど、ちょっと待って、お前邪魔だ。
待て、逃げられる前に捕まえる。75。さああとこいつか、いて、オッケー、殴るで捕まえれば、はい、そろそろ最終フェーズ、次あたりかな。急に出てきたな。こいつか、はい、まずはソニックレボリューションで、いて、あ、全然ダメだった。ちょっと待って、ここはサンダークロックかまし、全然ダメじゃん。ちょっとオッケー。はい、倒した。なんかぐちゃぐちゃしとるけど、あ、倒したかな。逃げられる、お前逃がすか。オッケー。さああとこのチビとロボットが一応いるか、そいつも倒して、アングルがマジで終わってる。オッケー、痛い。よし、80ゲッチュ。さああと20匹捕まえれば終わりと。痛い。よしよし、回転切りを。痛い。お前でいい、お前を捕まえる。81。ここはちょっと一回ダッシュで、君は邪魔だ。サンダークロック、 OK。 はい、捕まえる。 OK、 回転切りがびっちりと決まって、おい、お前逃がすか。 OK、 84。次あたりで最終フェーズが来るかな。85 86。 OK、 87。捕まえる練習にはなるね、これ。実際ね、このゲーム捕まえなくても、まあ、こういう捕まえろっていうお題じゃなければ別に猿捕まえなくてもクリアできちゃうからね。って考えると、まあ、捕まる練習はこういうところでしかできないかなと。まあ、やってもいいんだけどね、普通のステージで。ああ、ただこれさ、ちょっと待って。全員に逃げられてしまう。うっざ、くそ。逃げられた。こんなにまとめて倒すとあれやな。ちょっと損だね。オッケー。93。94。なんかいっぱいおるな。 OK、 95、 96、 97。 痛い。お前どっか行く。あれ、あー、どっか逃げられた。98。よし、あと2よ。あと1。なんかいっぱいおんな、まだおい。もう最後に、ソニックレボリューションでも一気に全員、あれ？まあ、いや、君でいいわ。はい。いや、終わったわ。まだ猿が余ってたけど。どうなった？セカンドベースがもうなんかおかしくなってるけど。はい、クリア。謎の東京ドームみたいな、スタジアムみたいな、後楽園球場みたいなところでクリアしましたと。ノーベチップゲットと、いうことで次のステージ。あー、でも割と早く終わったね。15分かからずクリアできたわ。はい、緊急事態発生。あ、さらにスタジアムと。謎の飛行物体が高速
謎の飛行物体高速接近中、直ちに戦闘態勢に入ってください。ほう、うわ、なんか出てきたぞ。謎の飛行物体。うわ、なんじゃいこりゃ。こいつを倒せと。わかりました、フライングメカを撃破せよと。フライングメカってことは、ゲット網はまずいらないでしょ。なのでこのゲット網をレーザーガンにして、レーザーガン B ランチャーでいきましょうか。ミッションスタート。さあ行きましょう。どんな攻撃、あーでもさ、これさ覚えてるわ、これ戦ったことある、意外にやってんだな。痛い痛い。これはでもちょうどいい位置で、まず右から、全然食らってないんだけど、これ大丈夫。これ大丈夫あ、でも異常食らってんのか。なんか変な。痛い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 。これちょっと移動しながらだね。オッケーオッケーオッケー。移動しながらダメージ与えていくと。ちょうどいい距離を保ちつつ、ちょっと早いのか。なるほど。オッケーオッケー。あれ、これでいいんじゃない。これで下にいるときはさ、むしろこの爆弾いって、なんか近づけねえな。なんだこの謎の攻撃、てか意外に食らってんだよな。あー、これさ難しいわ。リモート、いや、あのこっちの銃のがいいわ。痛い痛い痛い。結構食らってんだよ。ただそれなりにダメージも入っている。痛え。だからどっかで回復拾いたいっていう感じかな。それだけやってしまえばこれ倒せるんじゃないかな。てかそうか、上登って、うわなんだ、なんかどっか行った。これさ、そういうことだよね。危ねえ、やっぱそうだ。降りてくる攻撃だ。やば、危ねえ、どっから来るかわからんかった。いや、ターゲットしとかんとこれ終わってるな。で、これで、どこ？あ、そこね。いや、もういいわ。この攻撃でいいわ、ずっと。いやでもこれさ、HP 回復したいね。ちょっと暗いすぎやな。もしくはでかい攻撃を当てていくか。どっちかをやらんとこれ、やられちゃうね。ああ、また来るわ。ちょっと待って、ターゲットしてる。よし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 、しっかり避ける。どこ？よいしょ。回復ないかな。あ、やべ。やべ、ターゲット。よし、ターゲット入ったから。いやー、これさ、回復したい。まあ、でも行くか。OK。あ、そこに回復あるか？これこっち行けんじゃない？いけるいけるいける。入る入る入る。うわぁ。それ食らうの？これ回復だっけ？違うよね。うわぁ、やべ。あべ！あぶねぇ。やばいな、ギリギリや。あ。これやばい。あぶねぇ、避けたか。回復ないのか。
もうじゃあ行くしかねえか。オッケー。痛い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 。危ない危ない。終わるけどなんとか倒した。あー助かった。ギリギリだった。よしよしよし、ミッションクリア。 HP ボーナスが 5% だからかなり少ないけど、ただしっかりと倒した。ノーベチップ、ジルコチップをゲットしていくと。さあこれもう1ステージいけるか今日。ということでもう1個いこうか。はい、転送ルーム。転送装置の解析に成功。空中なんちゃら転送ルームゲートへの、ゲートが開いています。はい、スペクターを探してください。お、ここら辺から難しくなってくるのかね。さあターゲットをすべて倒せと。まあ至って通常ステージみたいな感じかな。でまあゲット網いらんくないか。もういいわ、これで戦います。あーいやでもさ、ここも覚えてるわ。あ、これ覚えてる、このステージ。なんかやったことある気がするもん。うん、まあとりあえず先に進んで。あ、いるね。あーなるほど、透明になっていると。ただ透明になってるからといって特にやることは変わらない。これ多分ダメージ与え、やべえな、なかなかいい攻撃をしてくるんじゃない。 OK、 もう何匹か姿が見えてるね。あとはこいつか。オッケー。そしてまだおるか。あ、いるね。オッケー、倒してゲッチュはできないので、まあそのまま進んでいけるんじゃない。まだか。おお、なんか出てきた。はい、なんか出てきたんですが、これ反対か。 OKOK、 この炎状態で突き進んで OK よ。ガードされた。 OK、 これで倒していくと。さあここが開くんじゃないかな。よし、開いた。で、まあ、こいつらも倒さないといけないかな。違うか。まあ、とにかく先に進んでみるか。あ、いるね。いるね、いるね。まあ、これは、ソニックレボリューションをがっちり。うわー、これでも、こっち。うわー、ちょっと待って。待って。よっと。サンダークロックの方がいいんじゃない？入るね。 OK、 まずこいつを倒す。それから OK、 ダッシュ攻撃をしていって、ちょっと離れたところから、痛い、地道にダメージを与えていくと。 OK、
でさらに奥の敵にダメージを与えていくと。あ、それ乗れる？オッケー、これ乗れる。わあすごい。これだったらもう先に進めるんじゃない？いや、進めないってことは、あ、なんか出てきたわ。あ、なんか出てきた出てきた。めっちゃ食らってる気がするけど大丈夫かこれなんかようわからんけど、あ、なくなったのか。ん、さらに出てきたな。オッケーオッケー。あー、なんかやりづれ。あダメージ食らっちった。痛え。痛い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 。翻弄されてるぞ。ただこっちもローラードの攻撃をしていくと。痛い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 。やめちくれ。お前やめろ、ロケランやめろ、マジで。ロケラン攻撃をやめてください。お、結構瞬発力あるな。痛いってわ、すごい、こんな苦戦するの珍しいな。よし、しっかり避けて、オッケー、これで倒したかな。さあ、おお、なんか来た。また6体？まあ、まずはこの。OK。がっちりとこの、ダメージを与えていってからの、ちょっと待って。どうする？デカボでいく？デカボをくるくる攻撃でいくか。OK。まず2体を倒す。はい、くるくるで、はい、あと1体かな。いや、倒したかな。うん、あいつらはどうでもいいもんな。さらに強そうなやつが出てきたな。お、ターゲットだ。まあ1体ずつだね。うわ、早いな。おい、その早い攻撃はやめてほしいな。さあ、ここで、ソニックレボリューションをかましていくと、この強攻撃は、さらに連続で、ターゲットになってるんで、もう、がっちり行きましょう。オッケー。よし。こいつはもう、オッケー。倒したかな？オッケーじゃない？そして道が、やっと、解放されて、こちら側に進めると、お、さあ、ここからの展開、いてえ。この近距離でのランチャー攻撃。おお、これ乗れるわ。ん？なんかおるな。まあいいや。とりあえずこの機体を使って進んでいくと。さあ、どこだ？お前か。まずはこの攻撃。はい。あ、いいよいいよ。いい感じよ。で、このロケランも、しっかり使って、OK。さあ、さらに進んでいきます。あれ？これ一周してんな。ってことは、
どこだ。あ、上になんかおるわ。うわ、めっちゃいる。ちょっと待って待って待って、上にめちゃめちゃおったな。これは、うわ、ちょっと待って。オッケー。さあ、下に落としてからの展開。ここで HP 回復があるので回復しつつ、このローラースケートで一気にダメージを与えていく。オッケー。さあ、どっかにまた、あ、出てきたね。さあ、この猿3体はどこにいるんだい。あそこか。まずはこれしっかり攻撃してからの回転斬りを、回転斬りをいって、かなり HP あるなこいつら。かなり HP あるぞ。ここはしっかり OK。 さあ、これで倒したかな。さらにターゲットが出てくるか。おお、ん、どこだ。おお、来た来た来た、こっちだ。よし。うわー、なんかでけえのばっかやな。ちょっと待って待って、これはでかいランチャー使っていきたいね。 OK、 しっかりダメージを入れていく。 OK、 うーわ、いって、ちょっと待って、近すぎる。オッケー、これで回復も取って、うわ、なんか外野からダメージ受けてんな。オッケー、でもダメージ入れて、ちょっと待って、接触が悪い。はい、プレステ2の接触が相変わらず悪いんですが、あー、 HP 回復取っちゃったな。これ上にいるもんね。上に、ちょっと危ねえ。2発で倒せるんじゃない？ OK。痛い。落とされた。ただこれは、OK。これでいいね。倒して、さらにこちら側、いるね、でかいのが。さあ、こいつらか。先にでかいの倒そうか。痛い。これはサンダークロックを入れていくと、あー、ダメだ。ここだ、決めろ。よし、痛い。まあ、もう一発撃つか。これは入るんじゃない。うわ、ダメだ。くそ、なかなかやるな。ただこの攻撃で倒したかな。 OK。 うわ、しかもこれ乗れる、乗れるけど、この謎アングルになって、ここでさらに戦っていくと。これ近すぎるとあれだから。オッケーオッケー、倒したかな。全然わからんけど、あーはは殴られたわ。痛い。外野の攻撃がきついのか。あー、外野から倒すか。あれ、これでも上行けるか、上行けるか分からんな。
って。オッケー。ここで HP 回復拾ったのはかなりでかいし。殴る。よし。で、うわ、また出てきた、なんか。あ、なんか使っちゃった。なんか使っちゃった、間違えた。うーわ、もう出すぎやら。ちょっと。オッケーオッケー。うわ、地味なダメージだな。オッケー、まあでも、地味ながらも。地味ながらもダメージは入っている。痛い痛い。オッケー。そしてその猿も邪魔やな。オッケー。さらにこいつにダメージを与えていくと、メタルにもなっている。さあ、これで、あとターゲット1人、あれ？クリアかな？ああ、クリアしたわ。はい、クリア。ということで、今回はここまでにしようかな。はい、ゲルマチップ2枚。また次回ですね。ムービーとか入っちゃうかな、これ。ああ、ムービーは入らなかった。はい。次回ここからです。また次回です。お疲れ様でした。さよなら。